1950年、牧藤夫は、日本の歌手。本名、小屋の明。牧藤夫、牧藤夫、牧富二夫の表記もある。東京出身。岩手県立釜石商業高等学校卒業後に、江口義の門下に入り、1942年、ポリドールレコードから小谷清の名でデビュー。1943年、大東亜レコード末期に、港離れて、 などを吹き込んでおり、中でも難解の角出がヒットしていた。戦後、牧藤夫と改名して、1949年11月、定地クレコードから再デビュー。1952年、涙の予疑者がヒット。1955年に出した、東京へ行こうよが、放送禁止、発売禁止になる、から1956年にかけての人務契機で、 電化製品の普及に伴い万全と都会に憧れ、家出をする少年少女が現れだし、こうした家出少年のような歌は、好ましくないという理由だった。他のヒット曲に、パラダイス東京、泣くな片妻、霧の港、涙の連絡船、丘の上の白い校舎、空が晴れたらなどがある。1954年、道ヤツとの同性が発覚し、祭祀ある巻は、 周囲の品縮を買い、6年の交際の上、1957年に分かれる。NHK 紅白歌合戦に4回連続出場という実績がある。1968年12月5日死去。ありがとうございます。